うん。先生。ほら、熱上がりすぎて幻でも見てんのかな。なんか先生が俺の部屋にいる気がする。冷たい。気持ちいい。先生、マジで先生。なんで？なるほど。母さん通してくれた？そうなんだ。うん。そっか。今日母さん夜勤の日だっけ？で、先生家にあげて行っちゃったわけ？まあ、親父も明日まで出張で帰ってこないけど。ってことは、うちに先生と俺二人だけってことは、そういうことだよね。やった。こんな退場じゃなきゃ最高なんだけどな。くれんの？本当に？よいしょ。先生、うまく開かない。開けて。だって開かないんだもん。サンキュー。ねえ先生。ねえ先生。わがままついでにさ、食べさせてくんない？いいじゃん別に。ここまで悪化したの誰のせいだと思ってんだよ。うん。あ甘くて冷たくて美味しい。あ最高。先生に食べさせてもらったからかな。なんか良くなりそうな気がする。ありがとね、先生。ねえ、今日帰らないでいてくれる？どうせ母さん帰ってくんの明日のお昼前だし、父さんも夜まで帰ってこないし、こんな状態の恋人一人にしとくの心配じゃない？
だって、元はといえば。じゃあ、決まりね。飯も風呂も用意するからさ。じゃあ、せめて、風呂だけでも。わかった。じゃあ、とりあえずおとなしくしとく。なんか、俺んちに先生がいるのもいいね。珍しく素直って、俺はだいたいいつも素直だと思うけど。前わかった。うまいもん作ってね、先生。寒っ。おい、よ。マジで。嘘。いや、なんか、だるいなって思って。ちょっとだけ部活始まる前に寝ようかなと思ったら。やべ。俺今日サボった。うわ、やっちゃった。いや、行くつもりだった。じゃなきゃこんなとこいねえだろ。つかね、よくわかったな、ここ。電気ついてた。寒い、マジで。顔赤い。で、何迎えに来てくれた感じ？マジか、助かる、サンキュー。部長なんだって怒ってた？まあ確かに。普段無断で行かないなんてことないしな。マジで寒い。わかった。ありがとう。お疲れ。やば。いや、マジで寒い。部長んとこ行かなきゃダメか。ダメだな。とりあえず、荷物持っていくか。やべ、マジ風邪ひいたかな。これちょっと本格的にまずいやつだ。部長すいません。今から行こうと思ってたんですけど。寝ちゃったみたいっす。連絡なしに部活サボる形になっちゃってすいませんでした。ほんとすいません。そうなんすね。わかりました。はい。なんか
とだるいなと思って、部活前に10分だけと思ったら、そのまま寝ちゃったみたいで。いつの間にか暖房も切れてたし、風邪ひきましたかね、これ。大丈夫っすから、マジで。いいんですか？じゃあ、お言葉に甘えてありがとうございます。そうっすね。駅越えた公園の先くらいですけど。そうなんすか。なるほど。いや、でも、ほんと、そこまでしてもらったら悪いんで。あ、はい。じゃあ。お言葉に甘えて。すいません、何から何まで。ありがとうございます。てか、部長と家近いなんて知らなかったっす。他の人たち大丈夫っすか？なるほど。明日の朝練も、この後次第ですかね。はい。すいません。はい。迷惑かけるよりは、なるべく早く元に戻したいと思うんで。一晩寝たら治る気はしますけどね。いや、いいっすよ、本当に。あ、はい。なんか、先輩がこんなに背負やけどなんて初めて知りました。いや、意外だなっていうか、いや、意外じゃないけど、部長としてちょっといつも威厳があるとこばっか見てたんで。はい。いや、いいと思います。俺は、こっちの方が話しやすいかな。はい。じゃあ、すいませんけど、よろしくお願いします。やあ、姫。今日の動画も楽しんでくれたかな？君にとって素敵な時間になっていたらいいな。また、俺に会いに来てね。いつでも君を待ってるよ。俺の可愛いお姫様。次会えるまで浮気しないで待っててね。